どうもこんにちは、モノグラフの堀口です。今日も動画を見ていただいてありがとうございます。2023年11月もね、終わりに入りますので、恒例の企画ですね、今月買ってよかったものをやっていこうと思います。もう11月も終わりというのは早いですね。まあ11月終わるってことはほぼね、もう今年終わると言っても過言じゃないですからね。12月って本当に早いので、記憶に残らないぐらいの速度で進んでいくので、2023年残りの1ヶ月噛み締めて過ごしていこうと思います。今月は、全部でね10個、おすすめのものがあるので紹介させてください。今月は引っ越しもありましたし、ブラックフライデーもあったので、本当は紹介したいものもっともっとたくさんあるんですけど、ギュッとまとめて今回10個ねお話ししようと思います。まず一つ目はこちら、おなじみの山崎実業さんから出ているマグネットドアストッパーというアイテムですね。もう本当にその名前の通りなんですけれども、この背面にですね、マグネットがついていて、まあ、賃貸のね、こう家のドア、玄関のドアにこうパチンとね、くっつけることができます。で、そこからですね、この上の部分をカチャッと開いてあげると、これがね、突っ張り棒になってドアストッパーとして機能してくれるっていうものですね。これが最近引っ越しの時とか、あとね、ベビーカーとかを家のね、外に出さなきゃいけない時にめちゃめちゃね、重宝してるんですけれども、これのいいところは、まあ、ドアストッパーって基本的には、こう床にね、置いとくタイプのものが多いと思うんですよ。まあ、そうすると、ちょっとね、出入りに邪魔になっちゃったりとか、見栄えが綺麗じゃなかったりして、別のね、ものを探していたんですけれども、これはマグネットでペタンとドアにね、貼り付けておけるので、床の面積取りませんし、使いたい時もこれね、足でね、引っ掛けて、こうやってカチャッと外せるので、腰を曲げる必要もないし、手が汚れる心配もないんですね。全部ね、足で完結して、宙に浮いたまま使用ができるっていうところがね、非常にね、よくできてるなと思って購入しました。まあ、見た目もね、本当にこう、これ以上ないっていうぐらいね、シンプルにまとまってるので、まあ、いろんなドアにも合うと思いますし、まあ、こういうのこそね、本当にこう、かゆいところに手が届く山崎実業さんらしいね、アイテムだなと思ってね、購入しました。宅配便の利用が増えてる今だからこそね、このドアストッパーはね、本当に玄関に一つつけておいて、損はないと思いますので、ぜひ。細かいんですけども、最近買ったもの、これもね、紹介させてください。これ僕がメインで使ってる Galaxy Z Fold っていうね、折りたたみのスマホ、こうやって開いて使える、まあ、すごくね、気に入ってるスマホがあるんですけれども、こちらに最近ようやくケースを付け始めました。かなり薄型のケースなので気づいてない人もね多かったんですけれども、こちらシュピゲンというメーカーから出ているアラミド繊維製のね、超薄型の、本当にねこうカメラで写しても横からねこの見えないぐらいの薄さなんですけども、こちらの、スマホケースですね、これを購入して使っております。まあこうね、アラミド繊維系のケースって今たくさんあるんですけども、まあ一応これにした理由はね、このアラミド繊維の柄ですね、普通結構ね、もっとね、迷彩柄っぽいね、こう柄が入ってるんですけども、それがね、まあ極力少ないものを選びました。アラミド繊維製で非常にこう薄いんですけど、まあできるだけシンプルにしたいなということで、これをね、選んで使っております。まあかなり薄型なので、そこまでね、この裸の使用感を損なわずにね、使うことができるっていうのが選んだポイントですね。表側はこういった形ですね。まあ、この枠、このね、バンパーの部分をこうなぞるように保護してくれるケースになってます。これの表と裏ですね。で、まあ、これね、まあ、薄くていいんですけど、まあ、難点はね、ちょっと高いですね。ケースだけでそこそこのお値段するので、もうちょっとね、安くなったらいいなと思いつつ、まあ、この入れてるね、スマホ本体自体が、まあ、20万円以上するものなので、まあ、そこはしょうがないかなっていうね、はい。つけてあげると、このような形ですね。まあ、本当にね、薄く使える。極限まで薄いケースをね、探してるっていう方はね、こちら検討してみてください。まあ、ただね、まあ、やっぱこれ使ってて思いますけど、1ヶ月ぐらいね、使って思うけど、やっぱりね、この裸で使ってる時の感覚、まあ、iPhone もそうだと思うんですけど、スマホはね、裸で使ってる時が一番気持ちいいんですよね。直接ね、ダイレクトにこの触れる感じ、金属の質感みたいなとこ感じれるので、本当はね、これで使いたいんですけど、まあ、泣く泣くね、これを使ってるっていう状態です。まあ、しばらくはね、これつけて過ごそうかなと思うんですけど、まあ、もしかしたらね、またこの裸に戻るかもしれないですね。やっぱりすごく気持ちいいので。続いても少し引っ越しに関連したアイテムなんですけれども、こちら、TP-Link の Wi-Fi 中継機ですね。これを購入しました。今回ね、引っ越して、だいぶね、こう、部屋が広くなったというか、部屋の数が増えたんですよね。それによって、ルーターのある場所から、
僕のこの作業部屋とか寝室ね、そこまで Wi-Fi がねあまりこう届かなくなっちゃったんですね。それを補強するために買ったのがこの Wi-Fi 中継機なんですけれども、これ非常にこう簡単に使えるアイテムで、この裏側にプラグがあるんですよ。これを、コンセントに挿してあげて、僕の場合だと Wi-Fi のルーターと、僕のねこの部屋ちょうど真ん中ぐらいの箇所のコンセントにねこれを設置してあげて、でこのアンテナをねこんな感じで伸ばしてあげます。であとは専用のねこれアプリがあるので、このスマホからそれを設定してあげると簡単に家の中の Wi-Fi を中継してくれて、家の中全体でこう強い強度で通信してくれるってものになってます。まあ、これもね、まあ、ちょっと僕も半信半疑というか、どこまで使えるのかなぐらいの感じで買ったんですけど、これつける前はほとんど、ね、通信ができないぐらいの状態だったんですけども、これつけてあげてからはメインの Wi-Fi ルーターと変わらない速度、もしくはこれねちょっと不思議なんですけども、こちらの中継機の方がですね、あの回線が早いというか通信が早い時があるぐらいなんですよね。なのでちょっと部屋数が多いとか Wi-Fi のルーターからの位置が離れてるって方は、これねぜひ導入してみてください。簡単に使えるし、あの今ブラックフライデーでやってるんですけど、6400円とかねそれぐらいで買うことができるので、ぜひ家の中の Wi-Fi 速度で悩んでるっていう方はこちら試してみてください。続いて買ってよかったのはこちら、モヘームというねブランドから出ているブリックスタンドという名前の傘立てです。モヘームさんは結構前からチェックしてるブランドで、木工やね鉄など自然のプロダクトを使ったミニマルなねデザインが特徴のブランドですね。僕もペントレイとかオフィスでピクトグラムのねサインとか、こういったものをね買って使ってます。今回買ったのはこれ傘立てなんですけれども、この間カリモクさんのね麻布の、まあ、展示場みたいなところがあって、そこにお邪魔した時に、あこれすごくいいなと思って買って帰ってきたものなんですけれども、こちら開けてあげるとこのような形のね5つ穴が開いたシンプルなねレンガの傘立てになってます。まあ、どうしてもね東京の住居って狭いので、あんまりね傘立てにスペース取れないと思うんですけども、まあ、これぐらいのサイズ感だったら、置いてもねちょうどいいなと思いますし、立てる本数としても5本あれば十分なんですよね。そんなサイズ感的にもねこう過不足のない、傘立てになっていて、裏面にはモヘームのロゴが入ってます。で四隅にね滑り止めが入っていて、安定感もねしっかりしているっていう傘立てですね。原材料にはリサイクルされた粘土とかステナブルの、ね、素材が使われていて、まあ、環境にも、ね、配慮されているものです。でこれがいいのがですね、適度な吸水性があるんですね。なのでこれね裏面に穴開いてないんですけれども、刺しておくだけで液だれしたね水をこの中に吸ってくれて、玄関のポーチも汚さないっていうねものですね。色これ3色あるんですけども、僕はこのホワイトっぽいねカラーを選んで新居でね使おうと思ってます。続いて買ってよかったものはこのね、今皆さんが見てる動画のこの背景、こちらの壁紙ですね。これをね、買って貼りました。引っ越してきてね、まあ、一番最初にやったのがこれかなっていうところなんですけども、まあ、やっぱりどうしてもね、こうやって動画を撮るときに、まあ、普通のこう、いかにもなんだろうな、賃貸みたいな形の、まあ、白い壁、白いクローゼットだと、まあ、ちょっとね、こう、いつもの雰囲気に合わないかなと思って、このね、シートを貼りました。今までだったら、貼って剥がせる、こう、水で溶かす糊みたいなのを使って壁紙貼ってたんですけど、ちょっとね、まあ、それがめんどくさくなっちゃって、今回はね、リメイクシート、シール状のものをね、使ってます。貼って剥がせるタイプのリメイクシートですね。これを使ってね、DIY しました。で、こちらがコンクリート調で、こちらがね、オーク材ですね。オークの、色味、ホワイトオークに近いものかな、の色のね、ものを使ってます。で、結構安くって、1シート1000円とか2000円ぐらいのね、間のものですね。で、これ全部、この片面のね、壁を貼って、でまあ 5,6,000円ぐらいでね収まったかなっていうところです。まあ、これでね結構ガラッと部屋の雰囲気変わるので、ぜひですね、まあちょっと模様替えしたいなとか引っ越しね気分変えたいなっていう方はね、これちょっと試してみてください。まあ、僕もこれでねだいぶやる気は上がりましたね。これで動画撮ろうっていうねモチベーションね上がったので、結構単純ですけどね効果結構あると思います。どんな風に貼ったかはねこちらの動画、貼っておきますので、こちらの方を参考にしてみてください。続いて買ってよかったのはこちら、先日のブラックフライデーでね買ったんですけれども、定番品ですね、タオル研究所さんの、タオルになります。これブラックフライデーの価格で1588円ですね。結構ね、安く買えるタオルなんですけれども、これフェイスタオルなんですけどね、かなり、幅広なんですよね。ちょっと広めに幅が作られていて、かつねすごく生地がね肉厚でふわふわなんですよね。
安いタオルとかだと、まあ、これがすごく薄くて全然ね水吸わなくてすぐひたひたになっちゃうんですけど、これはねすごくこの密度が高くて厚みもあるのでたくさん水をね吸ってくれるんですよね。それでいて乾きやすくて洗い上がりはふかふかっていうタオルなので、まあ、これねすごくいいなと、まあ、ベストセラーのねあの定番アイテムなんですけども、まあ、せっかくだったらねそれでちょっと統一をしようかなっていうところでこれをね、買い足しました。まだねちょっと家の中にこう使い古したタオルとか結構残ったりするので、まあ、そういうのを徐々にねこれに置き換えて、まあ、最終的にはねこれで統一したいなと思ってます。まあ、やっぱりタオルとかをね統一しておくとこう家の中はねホテルみたいなねちょっとした清潔感がね生まれるので生活を整えたいっていう方にはねおすすめですし、まあ、これだったらね値段もそこまで高くないので揃えやすいと思います。まあ、この動画上げたね直後とかだったらまだブラックフライデーやってると思うので、ぜひね概要欄の方からこちらの方ねチェックしてみてください。続いてこれもめちゃめちゃ買ってよかったんですけど、あのリードルショットという名前の、まあ、美容クリームですね。これを、買いました。もともとね持って使ってたんですけれども、まあ、それがねすごく非常に良くて良すぎて今回ブラックフライデーのタイミングでもう1セットねこれ追加で買い直しました。パッケージ開けると、本体ねこのような形になっていて、まあ、ちょっとね見た目的にもね高級感あるね美容液だと思うんですけれども、これのね効果をねビシバシ感じるんですよね。最近嬉しいことにこの動画のねコメント欄とかでも肌がね綺麗になりましたねってよく言ってもらえることが増えてきて、でそれのまあ大きなね要因がねこれだと思います。このリードルショットこれすごく面白い美容液で、これねまあ名前の通りなんですけど、これ塗ってあげるとこの肌がねすごくこうチクチクするというか無数の細かい針でこうたくさんね刺されてるような刺激がね感覚があるんですよ。でそれがねこう痛気持ちいいぐらいの感じなんですけれども、翌日になると肌がねキュッと締まってこう毛穴がね見えなくなるんです。なのでレチノール系のターンオーバーを促進させるようなこう皮膚をね新しくこう入れ替えるようなものではなくてね、こう今ある皮膚をねこうキュッと張りをね増してくれるものになってます。これブラックフライデーの動画でもご紹介したのでもう届いてね使ってる方いると思うんですけども、もしね使ってよって方いたらコメントねぜひ教えてください。かなりね効果僕は感じたんですけど皆さんどうでしたか？僕はね前100だったかな、100使っていてすごくね効果が良かったので、今回はね一番いいやつ、一番こう高い、この700をね買ってみました。これもちょっとねまた後で感想をお話ししようと思うんですけれども、すごくね評判いいやつなので今から試すのが楽しみですね。肌で悩んでる方、特にこう毛穴の開きとかねそういうのでね悩んでる方はこちらね試してみてください。続いて買ってよかったのは、こちら、この薄い、円盤型のアイテムなんですけれども、こちら、メガダップ ETZ21 という名前の、マウントアダプターになります。これですね僕がまあ最近ねたびたびずっと話題にしている、カメラ、これニコンの ZF というねカメラがあるんですね。まあ、見た目めちゃめちゃクラシカルなんですけど、まあ、写りね最高にいいですし動画機としても使える性能を持ってるっていう、まあ、最近ねメインに使っているカメラがこれになるんですけども、これニコンの、カメラなので基本的にはニコンの Z マウントって言われるレンズしか付けることができないんですよ。なんですけどこの、マウントアダプターはですねこれを介することによってなんとねソニーですね、今撮ってるこのカメラとか僕が普段使ってたカメラはソニーなんですけど、そのソニーの、E マウントレンズですね、これが付けられちゃうっていうマウントアダプターになってます。いやこれめっちゃ嬉しいんですよ。あのニコンはまだね Z マウントって言われるマウントレンズの数が少ないのであんまりこう選択肢がないっていうのと、ソニーはねかなりレンズの資産が豊富なんですね。レンズのこうバリエーションも多いしサードパーティーで作ってるメーカーさんも多いのですごい選択肢広がるんですよ。でそれを、簡単にね付けられて、しかもこの極薄のねこれだけ、細いね、マウントアダプターでこれを実現できちゃうというのが本当にすごいところですね。今これソニーの 85mmGM に、こうやってつけてみたんですけど、これもアダプターつけた状態ですからね、つけた状態でこれでこれをつけてあげることによってで、こんな感じで、ニコンですね、ニコンの ZF にもこの 85mmGM がついちゃうよっていうねものになってます。いや
これすごいよな。普通こういうマウントアダプターってこうかませるとね、このアダプターが結構出っ張っちゃうので、こう美観を損ねたりとか、結局ねサイズ上がっちゃったりするんですけど、まあこれはこうサイズ感全く損なわないし、まあ見た目的にもね全然変じゃないしっていうところで、すごいねアダプターを見つけたなと思います。でこれともちろんオートフォーカスもできるし、動画の撮影もできる、パワーズームも使えるし、手ブレ補正も効くっていうですね、もう本当にね、まあ純正の E マウントと変わらないぐらいの使い心地なんですよね。で最近ね、まあこれもあっていろいろ本当にこう50ミリ近辺のカメラを買い漁ってるんですけど、またね新しいの買っちゃったんですよ。これまだ他の動画で言ってないんですけど、シグマの、50mm、シグマの 50mmF2 っていう割と最近、今年かな、出たレンズがあって、これがね、今のところかなりね、いいです。まあ、このまず見た目ですよね。シグマの i シリーズっていう、このコンパクトなんですけれども、この見た目もね、しっかりこの工業製品感がある無骨なデザインっていうのを実現してるね、レンズになってまして、それをこの薄さでつけれるんですよ。で、これと ZF はね、なかなかに合うんですよね。で、まあ、このね、コンパクトな感じで 50mmF2 まで出せるので、まあ、十分かなと。で、しかもシグマのレンズすごい解像性能バキバキなので、まあ、撮ってて気持ちいいんですよね。うわ、本当にカリカリに映るなっていうね、映りするので、今のところこのね、組み合わせめっちゃいいですね。まあ、このね、ZF 買ってから僕いろんなレンズね、試してて、その度にいいなって言ってるんですけど、今のところね、これがすごくね、僕、しっくりきております。ZF の可能性めちゃめちゃ広げてくれるアダプターなので、これを買うともっともっとね、ZF 楽しくなると思いますし、ソニーの、マウント、ソニーのレンズたくさん持ってる人が、ZF ね、試してみたいなっていう時に、これはすごく後を押してくれると思うんですよ。このマウントアダプターがあれば、E マウントのレンズね、全部使えるから、新しくレンズ買い足さなくても、新しいボディを使える。まあ、この ZF だけじゃなくて、Z8 とか9とかね、そういったニコンのいいボディを使えるっていうね、そういうまた両方にとってすごくメリットがねあるアダプターなので、本当にこれは架け橋ですね。2つのメーカーをつないでくれる素晴らしい架け橋だなと思うので、ぜひですね、ちょっとニコンのカメラもしくはソニーのカメラ持ってるっていう方はこれチェックしてみてください。これはちょっと常識が変わりました。はい、そして最後は恒例の今月読んでよかった漫画紹介ですね。僕はだいたい月に100冊、年間で1200冊ぐらいね、漫画を読んでるんですけれども、その中で今おすすめしたいっていうものをね、こちらのコーナーでお話をしております。で、今回ねめちゃめちゃ悩みました。この11月かな、すごいね、いい漫画たくさんあって、あ、これも紹介したい、これも紹介したいもってがたくさんあったんですけれども、まあ、その中から、まあ、あえてね、2つ選ぶのだったら、今のタイミングで2つ選ぶんだったらこれかなっていうことで、選出させていただきました。まず1つ目がこちら、東京日頃というね、ビッグコミックスペシャルで連載をしていた、作品になります。これね、最近ね、完結したんですよね。で、終わり方も含めて非常に良かったので、お話ししたいなと思ったんですけど、これ松本太陽先生というですね、ピンポン、昔映画化もされてすごく話題になった漫画があるんですけども、ピンポンを描いた、松本太陽先生の最新作ですね。今まで松本太陽先生の作品って結構アクティブなね漫画、スポーツだったりとか、こう動きの激しい漫画がね、多かったんですけど、まあ、このね東京日頃はね、まあ、それとはちょっと変わって大人な雰囲気の漫画になってます。まずね、話の主人公が漫画の編集者さんなんですね。すごく漫画のことが好きで、で、しかもこう、いわゆるなんだろう、売れ線の漫画というより、本当にこう自分が愛する、本当にこう好きだと思う作家さんと一緒に、まあ、仕事をしたいと思っている、本当に心から漫画を愛する編集者さんの話で、彼がいろんな漫画家さん、作家の方のもとをね、訪ねて歩きながら、話が進んでいくね、物語になってまして、まあ、その一つ一つの話が全部いいんですよね。どんどんこうね、話が進むごとに、その、まあ、作家さん一人一人の背景とかが見えてきて、まあ、ジーンとするところがありますし、まあ、やっぱりこう、一番ね、松本太陽先生の真骨頂だと思うんですけど、必ずね、今作ね、一つ一つの輪が終わると、一話が終わると、毎回すごい引きの絵、遠くから見たビル群とか、風景の一枚絵で俯瞰で終わるんですよ。
で、その一枚がすごくよくって、何とも言えない余韻、読後感を感じるんですね。うわ、めちゃめちゃこの話いい話だなと思って、一番最後のページでバッと景色が広がる、この作風って本当にね、松本太陽先生だなと思わせられるエッセンスがね、すごくね詰まってて、そんなお話がもうギュッとね、濃厚なお話が3巻の中にね収まっているっていう、本当に完成度も高いし、今ねこの僕のこの年で読んでもすごくねグッとくるものがあるね作品ですね。まあ、主人公とか登場人物の年齢でいうともうちょっと上だったりするので、もっともっと年を重ねれば重ねるほど噛み締めるものがね増えるんだろうなと思う漫画なので、これはね何度か読み返すと思いますね。本当にすごくね漫画のことが大好きなんだなっていう、松本太陽先生自体も漫画のことがすごく好きなんだなっていうのが伝わってくる作品なので、ぜひね3巻ので読みやすいので、こちらねチェックしてみてください。そして最後はこちら、ビッグコミックスで連載中のスーパースターを歌ってという名前の、漫画になります。この漫画はまだ1巻出たばっかなんですけど、もう確実に、何か賞を取ります。この漫画がすごいとか、次に来る漫画大賞とかで絶対に選ばれるだろうなって確信を持ってる漫画ですね。なので今のうちに読んで、僕のね、おすすめだなと思ってこのタイミングで紹介してるんですけれども、これはね、まあ、ラッパーというかラッパーになる男の子と、それをね、まあ、後押しするトラックメーカーの親友の話なんですけれども、まあ、結構ね話としてはあんまりこう気持ちのいい話ではないです。大阪のいわゆる日本でいうところのスラム街みたいなね、すごく貧しい地域で生活をしている、まあ、主人公たちの話なんですけども、まあね辛いんですよ。借金があって、その借金を返すために、まあ薬をね売ったりしてっていう形で、もう本当にもうハングレイプ手前のような生活をしている主人公の話なんですけど、まあ、やっぱりこう歌とか、あとラップとかのね歌詞とか、そういうものって自分が抱えてるものが大きければ大きいほど、やっぱり伝わるものとか響くものがあるじゃないですか。その中でやっぱこの主人公が抱えてるものがすごいんですよね。まあ、それを吐き出すために、もう彼はもう何十冊何百冊のノートに書き溜めてるんですよ。自分の思いというか、今こういうことが辛い、こういうことで苦しんでるっていうのを書き溜めたノートが何百冊もあるんですけど、まあ、そんな彼がまあみんなの後押しを受けて、まあ、ラッパーになっていく、まだ一巻なのでちょっとわかんないですけど、ラッパーを目指していくんだろうなっていう話ですね。まあ、本当になんだろう、まあジャンルとしては結構闇金牛島くんとか、まあそういうのに近いところもあるので、あんまりこうダークな話が好きじゃないっていう人にお勧めはしないんですけども、まあ、ちょっとそういうの耐性があるとか、どん底から希望を見出して這い上がっていく話が好きとかね、まあ本当に這い上がれるかどうかまだわかんないんですけど、そういう話がね、好きな方はこちらの漫画すごくねいいんじゃないかなと思ってお勧めしておきます。本当に描写の一つ一つがね、めちゃめちゃリアルで、すごい削られるんですよね。うわ、この世界本当にあるんだろうなというか、実際にある話を書いてるんだろうなっていうリアリティがすごくある漫画なので、僕もね、読んでてね、苦しかったですけども、これはまあ確実にね、何らかの評価をされるなと思います。なので、今日ね、ここでお話をさせていただきました。まあ今回の、ね、東京日頃もそうだし、どちらもビターなお話なんですけれども、まあそれゆえにね、やっぱり心に来るものはね、かなりあると思います。まあ今月はこの2冊ですね、紹介しておきます。はい、こんな感じかな。今月、11月に買ってよかったもの、全部で10個ですね、ぎゅっとまとめてお話をさせてきました。まだまだね、このブラックフライデー期間中なので安くなっているものもあるし、僕も買うものもまだねあるので、12月とかもね、いろいろ紹介しちゃうかもしれないです。なので、まあ、今回ね、ちょっと早めのクリスマスプレゼントとか、自分へのね、まあ、今年1年のご褒美としてね、何か気になるものあったらチェックしてみてください。皆さんね、今回の中でこれが良かったとかあれば、ぜひコメントで教えてもらえると嬉しいです。今回からちょっとリンクの貼り方も変えて、今まで買って良かったものね、全部ねこうまとめたAmazon ね、スターフロントっていうページを作って、そこでね、まとめてね、今後管理していこうと思います。今回お話ししたアイテムも概要欄のリンクの中に入れておきますので、そちらの方からですね、一緒にチェックしてみてください。一番上の方に、今月のね、紹介したものを載せるようにしています。
こんな感じでこのチャンネルモノグラフではこういったガジェットに関する情報とかインテリアの話ですね、よくしておりますので、もしこの動画が参考になりましたら、ぜひいいねもしくはチャンネル登録していただけると非常に嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。モノグラフの補充でした。バイバーイ。